ですが、ポケモン鳴き声クイズです。今から2匹のポケモンの鳴き声を聞かせるので、覚えてください。1匹目、ヤンヤンマ。2匹目、オクタン。さて、今から流すのは、どっちでしょう？正解は、オクタンでした。ちょっとタコっぽい